はい、皆さんこんばんは、みなてです。スーファミ版、ファイアエンブレム、紋章謎、暗黒戦争編のパート34、やっていきましょう。第1部の第10章ですね。アカネイアパレス、やっていきましょう。冒頭の会話の続きからいきます。バスです。はい、バスでいらっしゃい。あ、開始だったか。開始だって、とりあえずこの左上をどうにかしたい。これ明らかに、ダメだろ。はい、ワコブ、3個目さんいらっしゃい。魔導士と安全圏がここだけだもんな。から、トーマスと、ミディアは、ここに置きたい。感謝トーマス。感謝トーマスだよ。なんだろう、なんかすごい手抜き感が。あ、ダブルハゲってこういうことか。ミシェランとトムス。ダブルハゲってこういうことね。12、13、あー、じゃあ、こいつの前に、こいつを置いて、で、こいつ魔法を、ああ、そういうことか。こいつを、あれ、こいつ、どこ置いときゃいい？奥でいいか。とりあえず。で、こいつがこっちで、で、こんな感じか。こんな感じか。ここは。上の方が位置高いから、上の方が位置高いこいつだよな。ああ。これでしばらく耐える感じか、きっと。多分。あとは盗賊連中を。ああ、くそ、ゴードン。ゴードンとカシムの場所を変えたいんだが。そう、移動力低いこいつが後ろだったか。鈍足。ねえ、鈍足なんだよ、こいつ。こいつ、お前らが、さっさと行って、さっさと行って、倒すんだよ。こいつが邪魔なの。あとね。こいつ何気に高いかな。動画はやっぱ遅いなぁ。さあ、ここはきっとね、リセットするような気がするわ。一軍しか出してねえからな。何ターン耐えれるんや、これ。こいつら。それぞれ2ダメージずつだよね。クリティカル1あんのが怖えな。こっち3もあるじゃねえか。クリティカル出たら諦めよう。
多分このいつら一軍にはならないだろうしな。あー左のこいつら。あ、変身した。左のあいつらちょっと間に合わないんじゃないか。こいつらをアーマーキラー使ってさっさと倒そう。じゃないと危ない気がする。この前も話したけど、超絶対策は全力で移動すること。だーねー、六個目さんいらっしゃい、こんばんは。そう、だから全力で行くよ。全力で行くために、アーマーナイトをさっさと倒さないとねー。押せるよな普通。お、レイピア。あれ、レイピアなんか持ってたの？あ、こいつ切るぞと思ってんじゃねえか。武器見てなかったわ。こいつあかんな。こいつあかんぞ。こいつは遠隔で倒そう。まあ、追いつけなくてもたくさんある宝箱を順に開けていくので、そこで足が落ちる、そこをすかさず倒すのも一つの手。気づかれた、おもろない。おもろない言うなし、死んだら大変でしょ？そう、多分ね、ここがね、順番で取っていくから、多分ここで収まると思うんだけどね。ただ、この辺まで行くと、アーマーナイトが確実にこういう、ジェネラルか、が出てくるからな。そう、必殺22はね、やばいよ。近接で気づかずにやったら、反撃で殺されるんだ、下手したら。あーで、サンダー、高速9なら2回攻撃できるね。このマップの最初のポイント、キルソードの盗賊。ねえ、こいつ気づかなかった、やばいね。あれ？こいつ、盗賊って魔法あったっけ？ないよね。このね、いちいちステータス確認をするのがめんどくさいね。スタンダーで倒せるはず。後の作品になればね、この戦闘しつけた時に、どれくらいのダメージ与えれるかとか、どれくらいの反撃来るかとか、見れるんだけどね。嘘ワザコーン武器レベルじゃねえか。必殺出してないと。わーい経験値、とか言って弱いユニットで飛びつかせる。ね、あれはちょっとね、やばいよ。安定と信頼のワコブ。ああ、そういう意味か、ワコブ。WKB は見てたけど。あれ、ちょっと待って。ここって柱か。あ、これ床か。ここが柱か。ちょっと全力で行きたいけど、こいつらの射程が6だよな。届かない。
1マス足りない1マス足りない近づいてきてくんねえかな無理かそれで計算している、わらパッと見じゃねえ、判断できないんだよ。どうしようかな。ああ、なんだなんだ、大丈夫か。こっちは、ん？あ、そっか、反撃と思ったけど、こいつは武器ねえな。敵をクリックして矢印で移動範囲入れなかった。どうやって見るんだっけ？こうか。こうか。はいはいはい。味方を忘れてて。で、こいつは次どこまで行く？あー、でも。あー、後ろまで回ってしまうのか。次のターンどうすっかだよなぁ。あれか、アーマーキラーも出した傭兵二人を前に出すか。おー、ナイス！何パーセントだったか知らんけど。お、避けた！すげえ！こいつも避けたぞ。牢屋にいるやつ、武器は取られたけど防具はそのままなのか、もしや防具が普段着なのか。どうなんですかね。アーマーないぞとか普通にこれアーマー着てる設定だもんね。防御13と。武器だけ取られたとしたら、相当な、おバカさんじゃなかろうか。で、武器を、アーマーキラーして、どうすっかなぁ。どうしとけばいいんだ、こいつら。アーマーキラー装備して突っ込ませるか？死にはしねえと思うんだけどなぁ。あ、でもそれぞれ銃食らうな。避けてくれればいいけど。まあ死にはしないな。よし、行こう。で、他のやつは射程から逃がしとこう、さすがに。そういえばレイピア取ったの誰だっけ？あ、こいつか。武器交換。まさかこんなところで補充できるとは。
僕まあ死なないといいな。多分オグマに来るよな。どっちに来るんだろう。え、てかさっき上のアーマーナイト何パーセント避けたの？おお、90% 避けたんか。すげえなこいつ。さあ、倒せ。避けて倒せ。避けろ。避けるんだ。避けてくれ。残念。一回でも避けてくれると、すごい助かるんだが。無理か。開けられる。後ろの一体倒せるかな。あー、でそしてこいつらが来んのか。くそー、いやらしいなこいつら。タイミングがいやらしい。いけないか。大丈夫か、上は来ないか。後ろの一体は倒せそう。血でも大丈夫か。中に使っとこう。あ、やべえ、死ぬぞ。HP 見てなかった。あ、力上がった。ラッキー。これこいつ襲ってきたら死ぬな。襲ってこねえだろうけど。オグマは一旦ここまでかな。一旦下げないとな。足でまといだ。地獄の傭兵、殉職。誰だそれ。誰でしょう。なんか上も助けに行った方がいいんだよな、ね、きっとな。おお、すげえ、また避けたぞ、こいつ。一個目か。さて、どうしよう。さて、どうしよう。武器が壊れるまで攻撃します。さて、どうしよう。あ、てか、リブロを、あ、リブロ預かってくればよかったか。
デンデルから。持ってないよな。8ターンくらい持つから普通倒されることはない。あ、そうなんだ。まあでも助けに行かないと死ぬわな。よいしょ、オグマなら倒しに行けるんだな。こいつが出てくるよな。あ、でも次のターンでこいつここに行って、じゃないんだった。オリオンや。盗賊＆ジェネラル討伐班と救出班と分ける。あ、でもこいつを上に行かせないとアーマーキラーで倒せないんだよな。さっさと倒さないといけないしな。いや、でも間に合うの、ナバールだけだな。最悪輸送隊からアーマーキラー取り出して、このナイト陣でやるか。で、こいつは下に行くしかない。まあ、どうし来るのか。オズマのおはぎ取れば？そうだね。攻撃されるな。攻撃されるな。ナバール攻撃されるぞ。あ、ここなら大丈夫か。ここなら当たらないか。ここなら大丈夫だな。で、オークマは下げるから。で、シーダに渡すか。で、ここに来る。ここまでか。いけるのか。こいつどこに持ってこうかな。お前はどこまで行く。こいつは上でいいか。終了まであと5分になりました。そうそう、下のお前も避けてくれてもいいんだけど。
無理か。おりゃ、あれ、こいつ手荒れか。見てなかった。ギャー、いてー。手荒れだったんか、見てなかったわ。無駄にダメージを食ってしまった。この司祭出てくんの？マジで？アーマーキラーいらなくなったな。アーマーキラーなくても倒せるだろう。まあ、いいや、ノーダメージでここを越えよう。24以上。あ、バン、アーマーキラーか。司祭はライブを持っていて、仲間を回復するために出かけることもある。そう、リライブの杖だったかな？を持ってたような気がする。会心出すんじゃねえ。終了まであと3分になりました。あー、危ねえ。ギリギリレベルアップを逃れた。あと2だった。なんだっけ、なんかね、リライブ持ってた気がする。あ、リカバーか。あ、こっちがリライブか。そしたら、とりあえず。あれ？こいつ何手に入れた？もう一個。え？何を手に入れた？オリオンの矢だけじゃなくて。あれ？二つ目何手に入れたんだ？こいつ。まあいいか。倒せろ。あ、お金、そうか、お金っていうのもあったね、そういう。そっかそっか。あ、なるほどね。オリオンのやつって、なんだろう。あれか、レベルアップの何かかな？そしてこいつは来なかったの。射程入らないと襲ってこない、もしかして。だったらこっちからは近づかないんだな。とりあえず優先はオグモかな。終了まであと1分になりました。ここまで来るの？ここまでは来る。確実に一回受けなきゃいけないな。シーダで突っ込むか。はい、そしたら次枠行きまーす。お疲れ様でした。